すでに機関車の過去の運転台に乗務をしております機関士さんと機関助手さんです。そして本日は職場体験のため中学生3名が一緒に乗務をしております板橋区立加賀中学校の皆さんです。皆様応援どうぞよろしくお願いいたします。それではお待たせいたしました。時刻は15時ちょうどとなりました。蒸気機関車が汽笛を鳴らした後、電車台が回転を始めます。皆様、汽笛を鳴らす準備はよろしいでしょうか。それでは機関士さん、汽笛をお願いします。電車台がゆっくりと回転を始めました。この蒸気機関車は C57、135号機といい C57 形式の135番目に生まれた蒸気機関車です。C57 形式は今からおよそ70年前にお客様を乗せた客車を引っ張る目的で登場した蒸気機関車で昭和22年までにおよそ200両が作られました。この C57、135号蒸気機関車は昭和15年に神戸で生まれ最初は群馬県の高崎機関区に配属されて主に高崎線などで活躍をしていました。鉄道博物館のあるここさいたま市を走っていた大変ゆかりの深い蒸気機関車であると言えます。その後 C57、135号機は北海道へと渡り昭和50年の12月ついに引退の日を迎えます。この際国鉄の蒸気機関車としては最後の旅客列車を牽引した記念の車両として東京・神田の交通博物館に末永く保存されることとなりました。しかし皆様もご存知のように交通博物館は
ことで、当時とほぼ同じ音色の汽笛を今も響かせているかと思います。ところで、この汽笛の装置ですが、外から見ると一つの笛のように見えますが、実は長さや大きさの異なる5つの笛を一つにまとめた構造になっています。この5つの笛が一緒になることによって蒸気機関車の汽笛の音色となっているのです。電車台は1回転を終え元の場所に戻ってきました。最後に C57-135 号機が大きな汽笛をお届けします。皆様、汽笛を聞く準備はよろしいでしょうか。それでは機関士さん、汽笛をお願いします。